今日は朝からサスケが脱皮を行っていたので、霧吹きでケージの中の湿度を上げようとしていただけなんですが、ちょっとサスケが何か言いたげです。何か訴えてますね。ちょっと手を出してみます。何も反応なかったので、また引き続き霧吹きをしていたところ、ちょっと霧吹きの音が嫌なのかな。ちょっと怒っているようです。手を出してみたところ、サスケに拒否られました。ちょっとショックです。サスケ、うるさくしてごめんね。だけど脱皮うまくいったようだね。よかった。